こんにちは。営業の基礎、本日の分を始めさせていただきます。営業を行う上で最も重要なこと、私に言わせれば一番重要なこと同じですね。一言です。こちら、もう信頼です。営業はもう信頼ありきです。もし営業、ビジネスにおいて一番大事なのは何ですかっていうと、私に言わせればこの信頼。いかに見込み客もしくは既存のお客様と信頼関係を作るかっていうところがもう8割9割占めると思います。でも単刀直入に言うと、信頼関係なくしてビジネスっていうのは成り立たないんですね。ですので、この信頼っていうのをどのように築くかっていうのに焦点を当てるっていうことが非常に重要です。特にこの信頼関係を構築しないで、お客様からニーズとかを把握しようと思ってもなかなかニーズは把握できないんですね。なぜならば、お客様はどんないい質問したとしても、あなたがいい質問、良質な質問をしたとしても、この信頼関係ができてないとお客さんは本音で話してくれないんですね。逆を言えば、こちらも本当に信頼関係をうまく築けば、お客様に対して本当のことを話させてください、聞かせてくださいっていうことがお願いすることができるんです。そうするとお客様の方も本当に信頼関係ができていれば、営業パーソンであるあなたに対して本音を言ってくれるんですね。そこの土台、基礎となるのは、このこちらの方に書いてある信頼っていう言葉です。もうこの信頼なくしては営業っていうのは成り立たないって考えていただければと思います。この信頼をどのように築くかっていうところですね。そこが一番の大きなポイントになると思うんですけど、ポイントとしてはやはり一番も9割9分を占めるのは誠実性とか、あなたの人間性です。誠実さ、正直さ、それとともにあなたご自身が持っている人間性をいかにアピールして信頼を築くか、並びにいかにお客様の本意で物事を考えるかっていうところが、最終的には信頼を築く部分になります。もちろん今ソーシャルメディアいろいろ、Facebook、Twitter、ブログ、このユーストリーム含めてそうなんですけれども、ソーシャルメディアを使って、信頼関係を育むっていうこともできますし、昔ながらのこのフェイストゥーフェイス、対面で関係を築くっていうこともできます。いずれにしろ、いかにお客様と接点を設けるか、並びにそれとともに言動が一致するかっていうところですね。そこあたりが大きな信頼を築くところのポイントになるかと思います。こちらの方、一般的な今信頼っていうのを私なりにお話しさせていただいたんですけれども、あなた自身の信頼っていうのもやはり築く方法っていうのがあると思います。ぜひともそれ、あなた自身の信頼の築き方っていうのもですね、念頭に入れて営業活動を進めていただければと思います。ポイントは、いかに信頼関係を築くかっていうところ、そこが本日の営業の基礎となります。はい、それでは本日の営業の基礎、これで失礼させていただきます。ありがとうございました。